はい、どうも皆さん、こんばんは、マー君でございます。本日、ほっともっと新発売よ。いやー、今日も疲れたね。私、喉乾いて、喉乾いてさ、帰りなんかジュースでも飲もうかなと思ったら、もう我慢して帰ってきた。すべてはこの一杯のために。すいません、いただきます。おいしいね。もう言うことはないですよ。はい、ジューススンドゥブ弁当。でも2種類牛スンドゥブ弁当があってね、通常の、牛スンドゥブ弁当と辛みをプラスした旨辛牛スンドゥブ弁当。でも、ね、両方買ったんだけどさ、ベースは一緒なのよ。どっちもどっちで一緒なのこれ。で、旨辛になるとこういうこれがついてね、これをかけると旨辛になるっていうことで、あまり変わりはないみたいな。それでは早速開けてみたいと思います。オープン。いや、美味しそうだけどさ、このうま辛辛うま唐辛子シーズニングって結構強烈な真っ赤になるよ。辛そうだね。でも辛いもん得意だから、まずスープから。こっちはノーマルね、スンドゥブ。これ去年も食べた、これすごい美味しかった。抜群にうまい。でこっちが旨辛のスパイスを入れたやつ。はいと思うよ。辛いけどうまい、抜群にうまい。ちっちゃい子供は無理ってぐらい容赦なく辛いよ。いやでもこの辛さうまい。お肉いっぱいだな。牛肉がもう想像以上にいっぱい入ってますよ、こうやって。いただきます。抜群にうまい。抜群にうまい。ほんとスンドゥブっぽい。キムチ鍋とはね、ちゃんと違う味がする。こちらノーマル。ああこれマー君辛い方が好きだな。まあ、どっちも、まあ、ベースは一緒だからどっちもうまみはうまいんだけど、お肉食べたらね、辛いものこっちの方が美味しいよ。うん、ご飯にもよくよ。
してこの豆腐うまいんだよな、この豆腐。うん、辛い濃いスープの中にあるのに大豆の味がしっかりするね。おいしい。あ、おいしいわ。もともとマックほんとこういうキムチ鍋系大好きだから。うん、この辛いスープこっち入れちゃう。これナイスアイデアで、これでこっちも辛くなって美味しくなる。こういうさ、なめっぽいのさ、冬ではなんか暑い季節に出してくるってのはいいところについてるよね、ほんとね。まったくにうまい。あ、ファミリーナポリタン復活してください、お願いします。うん、これご飯に合うっていうのがいいんだよね。あ、そうだ、ごめん、思いっきり話があるんだけどさ、なんかこれ美味しいんだって、水出しコーヒー、木コーヒーから出てる。まあ、飲んだことないから分かんないんだけど、すごい美味しいらしい、評判なんだって。美味しいわ。本当豆腐も美味しい。この辛さがいいね。本当。暑い時に暑いも食うといいもんだ。本当。すき焼き食いたいな。すき焼き弁当。小僧ロップに染みる。いや、一気に食べちゃったね。美味しかったね。がね、デザートあるのよ。いくよ、いでよデザート。よっしゃ、出てきました。本日デザート、スイカ。いただきます。うん、甘い。このスイカ甘いな。種が多いけど、これなんか種が落ちちゃった。甘いスイカって種が多いのかな。あんなことないか。ドカドカ。スイカの種ぐらいか食べたって平気なんだ。なんか子供の頃さ、スイカ種食べるとさ、おへそから芽が出るとかさ、出るわけないもんな。
ナスとやスイカだね。甘い。さっきのハウスサーバーとかで結構早い時期からね、スイカ売ってっけど、真夏の追加が甘いよ。でも糖度が全然違う。種ごと飲み込んであればいいんだ。辛い牛すんでも食べた後に食べるから余計なんか甘く感じる。スイカとカニを食べてるとか無くしないね。はい、美味しかったですよ。牛スンドゥーと辛いやつよ。美味しかった、美味しかった。それではごちそうさまでした。皆さんまたお会いしましょう。はい。さよなら。